肌の露出を控えるエコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。国枝先生に聞いてみよアローハ国枝カーヘオナーラに堺フラスタジオ堺国枝です。う。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。今回は、国枝先生にカヒコの衣装の選び方について教えていただこうと思います。難しいよね、カシコの衣装。そうなんですよね。以前は青穴の衣装の選び方についてスペシャルゲストを交えて教えてもらったんですけど、それより難しいカヒコの衣装をどういうふうに何をもって決めているのかを教えていただけたらと思います。例えば神様に捧げる、ペレだったりカーネだったりポイアフだったり、またそういうほら昔古典フラ踊ってる頃ってなんか胸は何もつけてなかったですよね。そういう時にはちょっと肌の露出胸を見せるわけにはいかないのでチューブトップであったりとかちょっと肌を露出して神様に捧げるもので、例えばペレにまつわるものだったら火山をこう想像させるような、赤だったりグレーだったり黒だったりちょっと色とりどり、基本的に黒の衣装っていうことはありえないんですよね。衣装が黒一色っていうのは絶対にありえないのでやっぱりそういうのは例えば火山のことだったらグレーと黒と赤を混ぜたりとか、ところどころに黒が入っているってアクセントに入っているぐらいはいいですけど、真っ黒の衣装ということはまずありえません。欧米の文化が入ってきた後、やっぱり王家の人たちは、カラカワ王様にしてもリリュウオカラニ女王様にしてもやっぱりこう肌を隠すようになったんですよ。わかりますかね。なんかやっぱイギリスの人たち、高貴な人たちが肌を露出させないっていうそういう感じになってきたので、やはりそういう王族系のフラを踊る時には肌の露出を控えるっていう衣装を選びますし、王族を称える時にいろんな色がねやっぱりテーマのカラー、その人々によってテーマのカラーがあるので、それを選ぶっていうのも一つのポイントかもしれませんね。はい、早口で喋っていい感じです。きっと例があった方が分かりやすいかなと思うので、実際にソロでコンペに出た2人に衣装を持ってきてもらってるので、それを見ながら、説明してもらえたらと思います。了解です。まず1人目お願いします。ハローハゆうきです。ゆうちゃんです。ゆうちゃんがコンペに行ってたのはいつ頃でした？小6の12歳の時。どこのコンペでしたか？東京の女ねや。フラコンペティションだね。はい。じゃあその時に踊ったカヒコは何でしたか？構え。構えっていうだけでリリュウオカラニ女王の別名なんですよね。なんでリリュウオカラニ女王を称えた一曲になります。難しかったのこれずっとちゃんとしながらね、ずっと歌いながらメレを歌いながら踊るっていうすごい頑張ったね。はい、じゃあその時の衣装を見せてください。なんかね真っ白ですね。高貴な方、なんかクリーンなイメージだったので白をチョイスしました。でケーキちゃんだからあんまりこの辺ね隠さずにちょっと可愛らしい雰囲気で白っぽい感じで、下はもうしっかりとたくさんのたっぷりとかかった感じです。なんかひだが多いですね。そうですね。これ大変ですよね。そう踊る時にすごい揺れるとすごい揺れる感じを出したかったのでこんな感じの衣装にしました。リリュウオカラニ女王様にまつわる曲ってラベンダーとか多いですよね。でもなんかねこの曲を聴いた時にクリーンなイメージだったの。清らかな天使のイメージを想像して勇気にこの衣装を選びました。それじゃあゆうちゃん、その衣装を着て踊ってみてどうでしたか？練習着を着て踊ってる時とは違って、
白の衣装を着ることでやっぱり気が引き締まってすごい楽しかったし、今まででしたことがなかったいい経験ができてすごい良かったなって思います。あー素晴らしい。ゆうちゃんありがとうございます。2人目はまさかの私ですなんかスペシャルゲストとか言いながらちょっと申し訳ない、期待させた皆さんには申し訳ない気持ちでいっぱいです笑いながら言っていくと、私もね1回かなハワイ島に行く前にハワイロアっていうコンペに出場させてもらって、神戸の方、その時に踊った曲が「ヤオエカラ」です。カラカワを助けて、助けてじゃない、カラカワオが世界一周をするっていう命令ですね。そうですね、こうハワイに行く前にこう世界を見るっていうイメージもあって、この曲をチョイスして、これも歌いながらだったね。これも歌いながらでした。楽しかった。はい、じゃあその時の衣装で持ってきます。じゃんじゃん。見えます？よく似た感じだよね。私が好きな形っていうこともあるかもしれない。カラカワを称える時ってグリーンだったり黄色だったり赤だったり、王族の色があるんですけど、実は紫もとても高貴な色とされてるんです。で、王族を称える時に紫をチョイスすることもあります。そうですね。サリー先生に聞いた時にって言ったので、今回の時はこの紫の衣装で、そうね、もう下も可愛いので、そうなの、ちょっと見てほしい。そう、この衣装がなんかね、皆さん上と下だけをやっぱり見るんだけど、なんか中はこんな可愛いパニエを履いて、下はこういうベビーパンツを履いて、もうパープルっていう感じで、これがもうこう回ると中のこのプルプルって回ると綺麗に見えて、とっても素敵だった。もういつか誰かもう一回来てほしいと思います。今ケイキちゃんたちが大きくなってね、で、高校生ぐらいになって、この体に合う子が来たら、もう一回この衣装、もう一回着てほしいと思います。やっぱり衣装ってもちろん王族のことを称える大事な部分もありますし、でも先生の私たちの思いもあるし、踊り手の思いもギュッと詰まった衣装は大事なものだなって、だから一生こうやってね持ち続けると思うんですよねみんなね、すぐ見せれるようにでもこれ着て踊った時のこと実は覚えてないんですよね、私。そう、もうなんかね、異世界だった、自分の中で。これを踊った時になんか真っ白のイメージ、ステージに立った瞬間にみんなの顔は見えるけど、ちゃんとし始めたら一気に異世界に自分がいたのが今になって分かる。あの時はもう何が何やら分からず踊ったんですけど、今思えば異世界にちょっと行っちゃってたのかなっていう思います。そのぐらいなんていうの、没頭して踊ったってことだよね。もう覚えてないです。多くのフラダンサーがそう言いますよね。なんかもう真っ白で終わってはって我に返るっていうことがよくある。終わってなんかブワーってなんかね、上から来るんですよ。なんかいろんなこと、なんか重みがボンってきて、ああ終わったっていう感じ、7分間に。やっぱりその7分間にいろんなこうねストーリーがあるから、楽しかったですね。衣装もね大事です。ジャッジの点数がやっぱり衣装のファクトシートの衣装の部分っていうところがあるので、そことってもいい点数をいただけてたのででも点数以上にもうなんか思いとか、実はこれさっきゆうちゃん出てきてくれたと思うんですけど、ゆうちゃんのお母さんが手作りです。全部手作り、うちのは本当にもう天才だと思います。本当にそこにも作ってね、思い通りに作ってくれる人が、サポーターがそばにいるっていうだけで素晴らしいなって、とっても作れないんですよね。本当にもう恵まれてますね。本当にありがとうございます。今回はカヒコの衣装の選び方について国枝先生に教えていただきました。
ーツしかねパターンがなかったので申し訳なかったんですけど、カヒコいろいろ踊ってるカヒコメリーモナークの DVD なりいろんな思いがね、組たちの思いが詰まった衣装なので、ぜひ見てご覧になってどういう思いで作られているかっていうところまで思いを馳せていただけるといいなというふうに思います。